皆さんこんにちは、逆転コーチングの斉藤と桃井です。本日はですね、はい、マーチ合格者が使用している本当におすすめしたい英語参考書5選というテーマで動画を撮っていければと思います。皆さん自分自身のやりたい参考書っていくつかあると思うんですね、うん、そうですね。でそのまま進めていくっていうのも一ついいと思うんですけれども、やっぱり受かってる人がやってた参考書を使うとか、マーチ受験のプロである我々がおすすめする参考書を使うっていう方が確実にね偏差値上がったりすると思うので、うん、ぜひね今日の動画で紹介する参考書っていうのはご自身のね計画にも組み込んでみたらいいんじゃないかなと思ってます。また現在逆転コーチングでは公式 LINE を追加していただいた方に5つのプレゼントを行っております。内容はこちらとなっております。すでに500名以上の方にプレゼントを受け取っていただいておりまして、下記動画の概要欄の公式 LINE を追加していただいて、自動で送られてくる簡単な質問にお答えいただくだけでプレゼントを受け取ることができます。少しでも気になった方はぜひ下記概要欄の公式 LINE 追加してみてください。難関私立大学の合格率 82.7%。 長野県の偏差値40の商業高校から明治大学に逆転合格しました。1日単位で計画が立てられていたので、モチベーションを保って志望校まで走り切ることができました。難関私大専門塾逆転コーチング。それではまあ早速ね入っていければと思うんですけれども、はい、うん、本日はですね、我々受験が終わって実際に合格された方に使っていた参考書やおすすめの参考書っていうところをアンケートとして取っているんですけれども、はい、そちらでもね上位に入ってくるところ、うん、かつ我々の目線からしてもね、はい、これをおすすめしたいっていう参考書をピックアップしてきたので、はい、ぜひ最後まで聞いてみてください、はい、それでは早速1冊目からいきたいんですけれども、はい、こちら何になりますかね。はい、もちろんね英単語帳とかを紹介したいところであるんですけれども、うん、まあ単語帳みんなやってるでしょうっていうところで紹介したいのが、うん、速読英熟語っていうね英熟語のまず参考書になってます。こちら何か理由とかありますか。うん、2つほどあるんですけれども、はい、見てる方の中ではやっぱり熟語ってやる意味あるのとか、うん、なんかネクステとかねスクランブルとかにあるイディオムで十分なんじゃないのと思う方多いと思うんですけれども、結論やった方がいいですっていうところで、はい、でその2つの理由がありまして、1つ目がですね青山学院大学であったりだとか明治大学とか含めてですね、英語のこう熟語のレベルっていうのが毎年結構高いようなものが出るんですね。なんでやっぱりこうマーチを受験する方であれば、イディオムとかをねスクランブルとかに載ってるようなところをちょっとだけやるとかだったら対策できないっていうことが毎年あります。なのでしっかり熟語帳をやりましょうといったところが1点目ですね。2点目がですね、他の熟語帳と違って英文っていうのが試験載ってますと。で今年度ですね改定されまして、まあ、60以上の英文が今掲載されているんですけれども、こちらのですね全ての英文に対して音声がついていたりだとか、シャドウイングが結構しやすいような参考書なんですね。なんで速読英熟語っていうのはシャドウイングとかすることで速読力も伸ばしながら熟語の勉強もできるっていう意味では、かなりマーチ望の方は使ったらいいんじゃないかなと思ってますね。ありがとうございます、はい、これ使ってる人も結構多かったですね、うん、ですし先ほど話したように近年マーチはね直接熟語の文法問題が問われるとかはあまり減ってきてるんですけれども、はい、間接的にこの熟語を知らないと解けないっていうような問題はですね、はい、例年結構な量出ますので、うん、ここはきちんとね熟語帳としても使ってほしいですし、はい、シャドウイングでねスピードっていうところも求められてくるので、はい、きちんと活用できればかなりおすすめできる参考書かなと思うので、はい、皆さんもぜひ使ってみてください、はい、続いて2冊目こちらいかがでしょうか、はい、2冊目なんですけれども、パラリス英文法を紹介できればなと思ってます、うん、このシリーズの中でも特に紹介したのはやっぱり1ですかね、うん、赤色のやつになります。で理由がですね、近年マーチっていうのが英文法の問題っていうのがどんどん減ってきているんですね。もちろん中央大学とかは英文法しっかり出るんですけれども、それ以外の大学だとどんどん読解の問題っていうのがメインになってます。その中で品質英文法誤報線であったりだとか、うん、ネクストステージであったりだとか、分厚い参考書を回すっていうのももちろん大事なんですけれども、やっぱ優先度は英文法にも読解になっているっていうところになるので、英文法は基本的にはコンパクトでかつ解説の分かりやすい参考書だったら、やっぱり近年ねポラリス英文法っていうのが人気なんじゃないかなと思ってます。そうですね、はい、もちろん時間的にね余裕がある人は、うん、ネクステとか品質線もでやれれば、はい、それは完成度は上なんですけれども、はい、大半の人がねそこまでやる時間がないっていう人も多いかなと思うので、うん、はい、そういう方に向けてはパラリス英文法、うん、かなりコンパクトかつまとまってるので、はい、いいかなってところありますよね。そうですね、めちゃくちゃおすすめですね、はい、ぜひ行ってみてください、はい、続いて3冊目こちらいかがでしょうか。はい、3冊目はですね英文解釈から選んだんですけれども、はい、肘の読解のための英文法必修編ですね、はい、こちら選ばせていただきました。正直こう今日本の参考書の中で、うん、こう英文解釈をあそこまで基礎が網羅できる参考書ってなかなかないかなと思ってまして、うん、肘の読解っていうのは33テーマですごいこう
構英文解釈に必要な基礎っていうのが身につけれますし、マーチ受かってる子はまずこれからスタートしてる子が多いんじゃないかなと思うので、絶対にね今英文読解に悩んでるって子はやった方がいいですね。間違いないですね、はい、たまにね肘の読解のための英文法、うんうん、基礎の参考書だから、はい、サクッと終わらせないとって言って、はい、一週だったり本当に数週間で終わらせてしまう人いらっしゃるんですけど、うん、あれね発展問題は結構難しかったりしますし、はい、うん、英文解釈の基礎っていうのはねきちんと固まってから次に進むべきだとは思うので、焦る必要はないので、うん、ここはきちんと固めてほしい参考書となっているので、うん、ぜひやってみてください。続いて4冊目こちらいかがでしょうか、はい、4冊目もですねちょっと英文解釈から選出させていただいたんですけれども、はい、英文10項シリーズになります。こちらも上下両方やってくださいといったところになるんですけれども、っていうのもですね青学とか明治ですねは英文のレベルがすごい難しいですし、訳しにくいようなレベルの問題が出るんですね。かつ近年法政大学もすごい英語が難化しているといったところになりますので、肘の読解シリーズとか入門解釈技術70とかでマーチの英語って戦えるかっていうと、まあ戦える部分あるんですけれども戦えない大学の方が多いっていうのが現状になりまして、そういう難しい大学でも正確に英文を訳そうと思うとやっぱり英文10項シリーズまでやっておいた方が絶対に無難かなと思ってますね。間違いないですね、はい、竹岡先生が書いてくださってて、うん、解説も丁寧ですし、はい、たまに本当に英文10項のレベルまで必要なのっていう人いるんですけれども、はい、うんうん、このレベルまでやっておいて損は絶対にないので、うん、はい、ここはね押さえておきたい範囲なので、うん、まだね時間もありますし絶対やった方がいいと思うので、うん、解釈もきちんと最後まで続けてほしいなと思ってます、うん、そうですね、やっぱ受かる子は10項しっかり完成してる子が多いですよね、うん、間違いないですね、はい、逆に10項レベルの英文を読めないまま挑んで、うんうん、ワンチャンで1個とかはあるかもしれないんですけど、うん、きちんとマーチの上位受かってる子はほぼいないですよね。そうですね、解釈は大事なので丁寧にやりましょうっていうのですね、はい、で最後が英語長文の参考書になりますというところで、はい、こちらいかがでしょう。最後ですねすごい迷ったんですけれども、はい、やっておきたいシリーズかなと思ってます。なるほど、はい、今までだったらね、うん、ルールズとかポラリスとか紹介したりしてたと思うんですけど、うん、まあ、ここもやっぱおすすめですよっていうポイントがあるんですかね、うんうん、そうですね、やっぱりやっておきたいの英語長文って数ある英語長文いろいろいいやつあるんですけれども、うん、やっぱり一個一個の英語長文のレベル質が高いっていうのは評価されてるポイントかなと思ってまして、うん、こんだけ長年ね受かった子がやっておきたいシリーズ使ってるっていうのもあって、うん、やっておきたいのこの30代の英文っていうのは本当に質が高いですと。その中でですね今年度改定されて音声がダウンロードできて、うん、音読ができるようになったっていうのは一番良かった点かなと思ってまして、うん、これまでやっておきたいのデメリットって音読ができないみたいなところだったじゃないですか、うん、はい、そこが今年度ですね改定されて本当に使いやすくなったっていうところで、マジでマーチ志望の方はやっておきたいシリーズだったかなと思ってます。そもそも改定前ですら使ってる人なんだかんだ多かったじゃないですか、うんうん、はい、多かったですね、うん、ポラリスとかルールズっていうのもね近年多かったんですけれども、うん、やっておきたいシリーズはマーチ、まあ、総計もなんですけれども、はい、使ってる人がずっと非常に多いような参考書でして、そこがさらに改定されて解説とかもね見やすくなったりとか、うん、音読もしやすくなったっていうところで、今このタイミングでおすすめするならベストかなというところで、うん、今回はご紹介させていただいたので、はい、でしかもね長文なんて同じレベルの参考書複数冊やっても全然いいじゃないですか、はい、全然いいですね、うん、なので一度手に取ってほしいなと思います。はい、ということで、まあ、まとめますと速読英熟語、ポラリス英文法、肘の読解のための英文法、英文10項シリーズ、やっておきたいシリーズといった形になってますと、はい、このあたりが固まっている受験生はマーチもいけそうだなっていう肌感がありますもんね、はい、そうですね、最悪この5冊、まあ、もちろん単語帳を得るっていう前提で最小限でマーチいけるんじゃないかなっていう5冊になってるかなと。いや確かに確かに、やっておきたいシリーズじゃあやるとしたら300、500とかあるじゃないですか、はい、どこまでやってればいいかなと思いますか。500ですね、そうですね、はい、500までやったらギリギリ戦えるかなと思ってます、うん、なんかよくこう無人島に持っていくなら何かみたいなあるじゃないですか、はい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 、究極のマーチ5冊だけで勝負するならどれかで言うとやっぱりこの5冊かなと思ってますね、うん、そうですね、はい、ここ固めてもらえれば全然マーチとも戦えるようになるかなと思うので、うん、もし時間がないとか、うん、もう今から始めますっていう人はこの辺りから取り掛かるのもありかもしれないですね、はい、うん、ただですねやっぱこの動画見てる方の中では残り7ヶ月でなんとかマーチに逆転合格したいんだ、今の自分のレベルに合ってる参考書がわからないっていう方多いと思うんですね、うん、そういう方向けにですね現在逆転コーチングでは無料コーチングという残り期間から逆算してどうすればマーチに逆転合格できるのかっていうのを全てですねオーダーメイドで勉強計画を作成しております。こちらかなり枠数限られておりますので、もし少しでもやりたいなって方はですね早めに公式 LINE の方をご追加いただければなと思ってます。お待ちしてます、はい、ということで5冊紹介してきましたけれども、
はい、桃井さん的にこの中でも特にこれが好きなんですみたいなありますか、うん、自分も間違いなく英文10個ですね。逆転合格自分もしたんですけれども、うん、やっぱ英文10個がなければ逆転合格できていなかったので、うん、本当に自分の人生を変えた一冊かなと思っているので、うん、ぜひねここから逆転合格したい方も英文10個をしっかりやって皆さんで逆転合格目指してやっていきましょう。頑張りましょう。はい、という形で本日の動画はこちらで以上となります。ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。